6月27日午前0時、日本時間午前9時までに調べたウクライナの戦況です。ハイライト、戦況図の説明が終わった後に、注目したい事柄、トピックスをお伝えします。6月26日のハイライト。26日、日中は前線で合計35回以上の戦闘が発生しています。ウクライナ軍はバフムト市周辺、ドネツク市付近、ザポリージャ、ヘルソンの各前線で攻勢をかけており、ザポリージャ州のリビノピリ、ヘルソン州のダチを奪還することに成功しています。ヘルソンのダチ付近でロシア軍はかなり混乱しており、戦闘機が味方を誤爆したようです。また、ザポリージャ州では反撃開始以来の激戦地であったリビノピリが陥落し、ウクライナ軍が町に入りました。詳しくは地域別の戦況報告で。天候に関する報告。2023年6月26日から27日。雨と雷雨、ウクライナ全土。最高気温27度。西の風、毎秒4から10メートル。水曜日から土曜日、6月28日から7月1日。雨と雷雨、ウクライナ全土。最高気温29度。しばらく天候が悪い状態が続きます。かなりの降雨量が見込まれますので、干上がってきたドニエプル川も、また湿地が増えるでしょう。渡河作戦には不向きな天候です。ロシア側での爆発、炎上。クリミア占領下のトカルジェブ村付近で、倉庫火災が発生。地元メディアによると、火の気のないところであるとのことなので、放火の疑いがあるとのことでしたが、現時点では詳しいことは分かっていません。ロシア軍の損失に関わる報告。戦死した兵士の数950名、7日間平均733名となっており、急増しています。航空機を含めた損失額は3000万ドル相当と推定されており、地上装備の損失は57台、7日間平均の損失台数は74台で、地上装備の損失が少なめではありますが、砲の損失は21と、高い水準が続いています。空爆に関する報告。ウクライナ軍の空爆は、ロシア軍の集結地、あるいは基地に対するもの7回、対空関連目標1回の計8回実施されました。天候が悪化していることもあり、空爆の回数は減っています。長距離打撃兵器に関する報告。ウクライナの長距離ロケット、ジーマーズなどによる攻撃は、ロシア軍の集結地、あるいは基地に対するもの4回、砲兵システム目標10回、倉庫、弾薬庫などで4回、指揮所2回、その他の目標に3回の、計23回実施されました。次に、戦況について、戦況図を使ってご説明します。クピャンスク方面。この方面では、両軍の地上部隊による攻撃の情報は入っていません。スバトバ方面。ロシア軍は、クレイボシーシウカの西側にあるウクライナ軍陣地と、ステルマヒフカのウクライナ軍陣地に対して攻撃を行っています。どちらの攻撃もウクライナ軍により撃退されています。クレミンナ方面。この方面では、
両軍の地上部隊による攻撃の情報は入っていません。シベリスク・リシチャンスク方面。ロシア軍はベゼルとロズドリフカに対して攻撃を行っています。どちらの攻撃もウクライナ軍の攻撃に対する牽制攻撃であり、ウクライナ軍の攻撃を中止させる、あるいは遅らせることを目的として行われています。どちらへの攻撃も撃退されていますが、ウクライナ軍の反撃を止めることはできなかったようです。ウクライナ軍はロズドリフカ方向からミコライフカに対しての攻撃を連日行っていますが、こちらもなかなか前進できていません。ベゼル方面でもウクライナ軍はヤコブリフカに向かって進もうとしていますが、ロシア軍陣地を突破できず攻撃中です。東部バフムトアルチェモスク方面。バフムト市内及びその周辺の戦況です。ロシア軍はオリホボバシュリフカ方向への攻撃を諦めたのか、民休暇の方向に部隊を向けていますが、すぐにウクライナ軍に察知され撃退されています。ウクライナ軍はオリホボバシュリフカからM03 号線に迫っており、ロシア軍はこの攻撃を牽制したかったのだと思われ、攻勢というよりは防御のための攻撃でしょう。ロシア軍は25日同様にフリホリフカ方向とボダニウカ方向に攻撃を行い、ウクライナ軍の反撃作戦を牽制しています。バフムト周辺のロシア軍の攻撃はここ数週間すべて防御のための牽制攻撃であり、何かを攻略しようとかという意図ではないと思います。ウクライナ軍は引き続きドボボバシュリフカの北、ベルキウカ、ヤヒドネで反撃を継続中ですが、本日は前進したという情報は入っていません。24日にバフムト市内に対して反撃を行ったウクライナ軍ですが、どうやら一旦引いたようです。威力偵察で攻めてみたら市内まで入り込めたという感じだったのでしょうか。今は引いているようです。クリシチウカ、クリュミウカ方向でもウクライナ軍の反撃は続いています。25日に行われたロシア軍への攻撃時の模様が映像で届いていますのでご覧ください。ドローンからの映像と一人称カメラの映像を組み合わせて分かりやすく編集されていると思います。2分ほどの映像です。遺体なども映っていますのでぼかしが入っていますが、ご了承ください。
ウクライナ国家警備隊の第3突撃旅団第1機械化歩兵大隊第1中隊と第3中隊は、ロシア第57自動車化狙撃旅団が保持するロシア軍陣地を襲撃し、奪還することに成功しています。東部ドネツク市方面北側。この方面ではアウディーユカの北側と東側で反撃を続けつつ、アウディーユカの南西にあるプレボマイスク、ボジャネ、オプトネに至るラインで一斉に攻撃を行っており、わずかずつですが前進しています。プレボマイスクとボジャネの間では貯水池に向かって南に前進しており、オプトネの北東と北西でもオプトネに近づいています。ウクライナ軍はさらに攻撃を続けています。ロシア軍はペルボマイスクに攻撃を行っていますが、この攻撃はウクライナ軍により撃退されています。東部ドネツク市方面南側。ロシア軍は26日もマリンカに攻撃を行っていますが、いつも通り失敗に終わっています。ロシア軍はチェチェンのアフマト部隊の一部がベルゴロドに移動してから攻撃がかなり弱くなっているようです。ロシア軍は他にもノボミハイリフカに対して攻撃を行っていますが、こちらの攻撃も失敗に終わっており、ロシア軍は撤退しています。ベリカノボシルカ攻撃軸の東軸です。状況はあまり変わらず、ウクライナ軍はノボマイロスクとノボドネツクの南側でロシア軍の陣地を攻撃中ですが、なかなか前進できずにいます。南部ザポリージャ州方面。ベリカノボシルカ攻撃軸中央軸と西軸。まず中央軸ですが、ウクライナ軍は反撃開始以来の激戦地であったリビノピリを攻略することに成功しています。ウクライナ軍はリビノピリを奪還し、さらに前進してスタロマイロフスクを北西側と西側からも攻撃しようとしていますし、プリュトゲに対しても部隊を進めている模様です。リビノピリが陥落したことにより、スタロマイロフスクのロシア軍は北からの攻撃だけでなく、北西と西からも攻撃を受けることとなり、かなり厳しい状況になりつつあります。そしてスタロマイロフスクが陥落すれば、今度はウロジョイナも西側面がウクライナ軍にさらされますので、こちらも危険な状態となるでしょう。ロシア軍はスタロマイロフスクとウロジョイナは時間の問題と考え、戦線を組み直す必要があるでしょう。またリビノピリ攻略を支援するためにもプリュトネを攻略しようとしていたウクライナ軍ですが、リビノピリが先に陥落したので、今後は北、北東、北西の3方向からプリュトネを目指すでしょう。フリアポール攻撃軸。この攻撃軸に関する情報は本日もありません。オリヒウ攻撃軸。オリヒウ攻撃軸の中央軸では激戦が続いており、ウクライナ軍はロボティネの北側でロシア軍陣地を掃討し続けています。この攻撃軸ではウクライナ軍の砲兵隊がかなり激しくロシア軍の砲兵陣地を攻撃しており、先々のことを考えてこの地域の対砲兵戦を行っていると思われますので、この軸が主攻撃軸として有力な軸であることは間違いないでしょう。カムヤンスク攻撃軸。
この方面でも激戦が続いており、ピエトハーティキーの南東側にある森林地帯というほどではないですが、道路沿いに樹木がたくさんある地帯では、ロシア軍の陣地に対してウクライナ軍が攻撃を繰り返し行っています。26日も攻撃を行っており、夜間に入っても戦闘は続いています。ジェレビヤンキー付近では、ウクライナ軍の砲兵隊がロシア軍の陣地を激しく砲撃し、地上部隊も砲兵の支援を受けて攻撃を続けていますが、ロシア軍も粘っています。カムヤンスク攻撃軸では、ウクライナ軍は攻撃を続けていますが、ピエトハーティキーを陥落させて以来、拠点の奪還はできていません。南部ヘルソン州方面。ウクライナ軍はアントノフスキー橋のたもとにあるダチの町を奪還しました。ウクライナ軍はダチ周辺のドニエプル川左岸に陣取り、ロシア軍は包囲されないように退却しています。ウクライナ軍はアントノフスキー橋の南側一帯で支配地を拡大しています。ウクライナ軍はアントノフスキー橋の南にあるコンカ川に架かる橋まで南下しており、そこでロシア軍の装甲車両を破壊しています。26日にはコンカ川の橋付近でロシア軍の1個中隊がウクライナ軍を攻撃しましたが失敗しています。ロシア空軍、航空宇宙軍が正しいが、便宜上空軍でも無誘導爆弾による空爆を行いましたが、誤ってオレシュキーのロシア軍の陣地を爆撃してしまったようです。ロシア軍はかなり混乱しているようです。ロシア軍の司令部を何度かストームシャドウで叩いたのが効いているのかもしれません。それに天候があまり良くないし、ウクライナ軍歩兵の対空防御がある中で、無誘導爆弾による爆撃は血と無謀な気がします。ロシア軍は反撃を開始するか、コンカ川に架かる橋を爆破して、さらに退却するか、決断を迫られています。他にも情報が入っており、ロシア軍はノバカホフカ近辺から機材を撤去している模様です。機材は小集団でクリミア方面へ送られており、沿岸部をカバーするため、小規模な守備隊が市内に残っていますが、多くの部隊は後方の防御陣地に下がったようです。何か作戦があって、ウクライナ軍を誘っているような気もしますが、単に後方の防御線に下がっただけかもしれません。次に注目したい事柄です。米国は早ければ今日27日火曜日にも最大5億ドル相当のウクライナに対する新たな軍事援助パッケージを発表する予定です。パッケージには M2 ブラッドリー歩兵戦闘車両30両、ストライカー装甲兵員輸送車25両が含まれる予定です。ロイターの記事からです。他にも、援助パッケージの一部として、ウクライナはハイマース用の弾薬、ジャベリンを含む対戦車兵器、パトリオットやスティンガー対空システム用の弾薬を受け取る予定とのことです。米国は M2、M3 歩兵戦闘車ファミリーを6800両近く製造しており、うち6500両程度が現存して、4500両が運用可能状態、2000両の車両が保管状態と推定されています。運用可能状態のものでも、事前集積船に乗せられたままのものなどもあり、部隊の定数を超えて運用可能状態となっていますので、
送ろうと思えば100両でもすぐ送れるでしょう。保管品は少しバージョンが古い可能性がありますが、M113 装甲車よりは役立つと思います。ですが、それをせずに数十両ずつ小出しにして供与しているのがどうも怪しいです。米国は早く戦争を終わらせようとは思っていないようです。ロシアでは陰謀が巡らされているような気がします。ロシアのショイグ国防大臣は部隊を訪問し、プリゴジンに対する刑事訴追が取り消されなかったという情報をビデオで発表しました。また、ロシア紙コメルサントは以下のように報じています。6月26日の朝、ワグナー PMC の創始者エフゲニー・プリゴジンが主被告となった武装反乱組織に関する刑事事件、刑法第279条は終結せず、ロシア連邦保安局捜査部門の捜査官によって捜査が続けられていると、プリゴジン氏はベラルーシに逃れて傭兵ビジネスでボロ儲けしようと思っているようですが、プーチン大統領の怒りは収まっていない可能性が高いです。ロシアのプーチン大統領は、法執行機関のトップが参加する会議を開催しました。大統領府のペスコフ報道官の発表です。会議に出席するのは、クラスノフ検事総長、コロコルツェフ内相、ショイグ国防相、ボルトニコフ FSB 長官、ゾロトフ国家警備隊長、コチュネフ FSO 長官、バストリキン捜査委員会委員長、バイノクレムリン行政長官という治安や法執行、国防に関連する役所のトップです。プーチン大統領は第2第3のプリゴジンが出てこないように先手を打つ気でしょう。もちろんプリゴジンにもとどめを刺すと思われます。 AP のニュースです。デンマーク政府は月曜日、F-16 戦闘機によるウクライナ人パイロットの訓練が開始されたと発表しました。同時に、デンマークの F-16 は予定より2年早く段階的に廃棄され、それに伴って F-35 の納入も2年前倒しされます。これでデンマークの F-16 のウクライナへの移管が早まることになります。早まったとしても、F-16 が実戦に投入されるのは来年になると予想されており、十分な数が揃うのは来年の夏くらいになると考えられています。ドイツは EU がウクライナ復興のためにロシア連邦中央銀行の凍結資産を移転するという案に反対しています。ドイツ政府は、性急な動きは法的・財政的リスクを煽りかねないと考えているとのことですが、実際のところはどうでしょう。他に理由があると思います。この国は本当に昔から裏表があって信用できません。ご視聴ありがとうございます。今回の新防衛研究チャンネルはいかがでしたでしょうか。今後とも新防衛研究チャンネルをよろしくお願いいたします。コメントやチャンネル登録もどしどしお待ちしております。次回もお楽しみに。